すごい。どうもこんにちは、けんさんです。けんさんいらっしゃい。大きくなった。頭大きい。大きくなったね。ケンさん、ひげ生えたみたいな黒さだすごいね。大きい。なんでそんな大きいの？いがね。よかった。まだいいや。じゃあ、ケンちゃん、散歩。けんさん話してあげて。長いでもう話して。早い早い。早いほらまだいい。早い。ケンちゃん。あ、いやいや。シカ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 。走ったから喉乾いたね、けんさんね。持ってきて。私下手くそなんだよ。持ってきたらよしよしなんだよ。いくよ。ゲンさん、いくよ。お姉ちゃん。いい？これだよ。
ゼフ。いやいやいや。わかったわかった。もうベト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 だよ。わかったわかった。見て学ぶんだよ。いいかい、ゲンさん。うん？わかった、わかった。よしよし。ゲンさん。ゲンさん。ゲンちゃん、大きいです。体重測ろうと思ったら重くて持ち上げられませんでした。ヨーゼフは13.5キロでした。ゲンちゃんの上にあるうん。ね。ヨーゼフ逃げる。で、ゲンちゃんも傘。ヨーゼフ凍ってるよこれ。ジェーンさんどうしたの？何かいた？ん？何かいた？ヨーゼフ。これ何かいたってここ。これここ。
くないよ。おいで。な。おいで。ケンさん、おいで。ケンさん。ケンさん怖いの？ケンさん怖かったの。